動画をご視聴いただきありがとうございます。高瀬俊介です。今回のテーマは、私はあの人をいつまで待っていればいいのかというテーマで、あなたがですね、今気になっているお相手の方のことを、まあ今がね、まあ待たされている状態だとするならば、まあそのね、待たされている、まあ待つのを、まあいつまで待てばいいのかというのをですね、リーディングしていきたいと思います。はい、今回も3択リーディングでやっていこうと思うんですが、まずこちらについてお話ししていくと、いつもですね、まあ、3択リーディングということで、まあ、3つの選択肢ご用意しているんですけれども、まあ、いつもねちょっとこう同じ選択肢を選んでしまうっていう方もね、まあ、コメント欄を見ていると見受けられるんですが、例えばまあいつも B だけとかですね、いつも A だけとかね、そういった方がいるというのをね拝見しているんですけども、別にそれはね、全然 OK ですね、同じ選択肢を選んでいただいてもいいですし、それがねあなたの直感が選んだものなんだったらば、全然それはね、気にすることではないので、お好きなものをですね、お選びいただけたらなと思います。もしまあ3つの中で1つに絞れないんだったらば、なんかこう直感で A と C が気になるなとかだったらね、これも全然両方、見ていただいても大丈夫ですので、その辺はですねあまり気にしすぎなくていいのかなと思います。はい、ということで早速ね、やっていくんですが、選択肢左から A、B、C とさせていただいております。それぞれのカードについてお伝えしていくと、まずこちらの A のカードです。 It is fat, it is というカードで、まあ目の前のね現実を受け入れるというね、カードになっています。まあそうすることでこのね扉が開かれるということで、まあカードが持つメッセージについてはですね、各選択肢の動画の中でお伝えしていきたいと思います。はい、こちらが A になります。そして次 B ですね。B はこちらのバーズ・オブ・フェザーということで、まあ、鳥たちの羽というね、カードなんですけれども、まあ、このカードのメッセージについても動画の中でお伝えしていきたいと思います。はい。そして最後 C ですね。 C はこちらのエンドレスポスビリティーズというカードで、まあ、可能性はね、続くと、ね、終わりなき可能性というカードになっています。はい、こちらが C になります。はい、何か気になるものをお選びいただければと思います。はい、それではカードをお選びいただく時間10秒ほど取りたいと思いますので、直感でカードをお選びください。それではどうぞ。はい、カードをお選びいただけましたでしょうか。それでは各動画のタイムテーブルについては、この動画の下の概要欄に詳細を記しておりますので、そちらをご確認いただけますと幸いです。はい、それでは本日もよろしくお願いいたします。はい、それではですね、まずはじめにこちらのですね It is fat, it is というカード、もしくは A をお選びいただいた方のカードをリーディングしていきたいと思います。今回のテーマは、私はあの人をいつまで待っていればいいのかというテーマで、あなたがですね今気になるお相手の方から、まあ、待たされているという状況の中で、それをね、まあ、いつまで待っていればいいのかというのをですね、見ていきたいと思います。はい、それに際しまして、まずはですねあなたとお相手の方のこれまでと、お相手の方が今あなたに対して抱いていらっしゃる本音を見ていきたいと思います。そして、それを踏まえてですね、あなたはお相手の方のことをいつまで待っていればいいのかということと、最後はですね今後あなたはどう動くべきなのかというのをですね、見ていきたいと思います。はい、では早速ですが、まずはお二人のこれまでと、お相手の方があなたに対して抱いていらっしゃる本音からですね見ていきたいと思います。はい、
はい、ではですね、早速見ていきます。上の3枚のカードがですね、お二人のこれまでを表すカード、そして下の3枚のカードがお相手の方がですね、あなたに対して抱いていらっしゃる本音をね、表すカードです。では早速見ていきましょう。はい、では見ていくんですが、お相手の方があなたに抱いている本音のところで不安っていうのがあるんですね。もちろんあなたとつながっていたいという気持ちを表すカードも出ている一方で、不安からの迷いっていうのが出ていて、でなんかこう立ち去っているみたいなのが出ているんですね。なんでしょう、そのあなたとの関係であって、まあ自分自身の状況でもあるのかなと思うんですが、なんかね、すごい不安とか悩みの種とかがある。心配事とかね。そういったものを表すカードが出ているので、そこを解決していけば二人の恋っていうのはうまくいくのかなと思いますし、今のその待たされている状況っていうのも抜け出すことができるんじゃないかなと思います。まあ、本当は繋がっていたいっていうのが あるので、もし今ね、その繋がっているのとは真逆の方向に、まあ、進んでいたり、お相手の方が進もうとしているのであれば、それは本心ではないと思うんですね。だからこそ、その不安を払拭してあげる、まあ、解消していくっていうことですね。そこが、まあ、本当にこう重要になってくるのかなという結果なので、お伝えしていきたいと思います。まずは上のカードから見ていきましょう。お相手の方とあなたの、まあ、これまでということなんですけれども、まあ、ちょっとこちらから見ていきますね。はい。このカードなんですけれども、ソードの9というカードが出ました。まあ、正位置ですね。で、このカードはですね、悩みが尽きない。まあ、思い悩むということで、まあ、悩みが尽きないぐらい、まあ、ずっと、こう、お相手の方を悩ませている問題とか、なんでしょうね、トラブルとか、課題があるとかですね。まあ、あとは不安もあるということであったり、将来への憂鬱ということですね。まあ、悲しみとかもね、表すカードなんですが、なんかね、先を考えると、どうしても悩んでしまうことがあるのかなと。まあ、先行きに不安があるような、これまでだったのかなと思います。なんかこう、常にね、私たち、俺たちはどうなってしまうんだろうかみたいな不安があったり、もしかしたらその、あなた自身が、そのお相手の方との関係に対してね、その不安を感じてしまって、それがお相手の方にも伝わっていたっていうところがあるのかもしれません。いつ自分は、何でしょう、こう、見捨てられるかわからないとかね、なんかこう、別れを告げられるかわからないとか、別れを告げられるかもしれないとか、なんかこう、もしかしても自分のことなんて好きじゃなくなっているんじゃないかみたいなね、なんかその不安に思ってしまう気持ち、まあ、いわばネガティブな気持ちに入るのかなと思うんですけれども、それがちょっとこう伝わってしまっていた部分もあるのかなと。お相手の方にね。そういう、こう、なんでしょう、ネガティブに考えてしまうものが、こう、なんでしょうね、こう、オーラというかね、雰囲気として出てしまっていてですね。で、まあ、こちらのカード次見ていくんですけども、カップの8っていうカードが正位置なんですね。で、このカードは、まあ、転換期とか全く違う人生を歩み始めるっていう意味のカードでもあるんですが、なんかね、この今までいた場所を、これもうね、離れていっているっていうカードになるんですね。で、振り返っていないわけですね。背中だけが映っているっていうことで、何かにね、その、まあ、流れを変えるっていう目的もありますし、なんかこう別のものをね、見るためにっていうこともありますし、一旦距離を置くためにっていうね、いろんな、まあ、目的はあるんですけれども、まあ、この今までいた場所っていうのがあなたと、こう過ごしていた場所だと思うんですね。で、そこからこう去っていっているっていうことなので、なんかそういう先ほどね、不安に思っているものが伝わって、お相手の方がね、一旦こう一緒にいては、ちょっとこうね、二人の関係が良い方向にならないんじゃないかっていうことで、まあ距離を置くためにね、一旦あなたの元をこう離れているっていうような、時期といいますか、状況に今入っているんじゃないかなと思います。あくまでも距離を置くためにだと思います。下のカードを見るにね、本音のところを見るに。まあ、あなたからすると、もうね、自分との関係を終わりにさせたんだろうなって、なんかこう、終わりを告げる意味でこう去っていったっていうふうに見えているかもしれないですが、
まあ距離を置いているっていうのが近いと思います。で、次ね、このカードを見ていくんですが、こちらのカードですね。ペンタクルの2というカードです。逆位置ですね、これは、になっているんですけれども、このカードもですね、もともと正位置の時にはコントロールする、うまく扱うっていうカードで、何でしょう、こう、うまく扱えるような、まあコントロールできるような状態っていうのを表すカードなんですけれども、逆位置になると、なかなかコントロールができない。だから、お互いがお互いのことをうまくこうコントロールできない。あなたもお相手の方にこうなってほしい、こういう風にしてほしいっていうのがなかなかしてもらえなかったり、お相手の方もお相手の方でそれがあったと思うんですね、あなたに。うん。けれどもそれがなんかこううまく伝わらなかったり、理解してもらえなくて、なんかこう、思っている通りに動いてくれる。なんかお互いがそういう、まあ、ストレスとまでは言わないですけれども、なんかこううまくね、噛み合わないな、みたいなところがあって、だんだんあなたの中でもこう不安が出てきて、その不安が伝わって、お相手の方がちょっとこう距離を置くために離れていかれたのかなっていうね、そういう経緯がまず出ている中で、じゃあ、お相手の方の本心どうなのかっていうのをね、見ていくんですけれども、まずね、こちらのカードを見ていきます。このカード、カップの2というカードです。このカードには、心の通い合いっていうね、意味を持つカードで、まあ、二人が見つめ合っていてですね、その前にはですね、こう、カップですね、が並んでいます。で、カップの中の水がね、こう、行き来しているようなね、姿が描かれているわけなんですけれども、このカップというのが心を表しています。それぞれの心ですね。うん、で、心の器に、満たされているこの水というのが、互いへの愛情であったり気持ち、まああとは感情ということを、愛情ですね、愛情を表しているものになります。で、それがこうね、組み交わされているっていうことなので、だからそういう心のつながりっていうのはやっぱもう持っていたいわけですね、あなたとは。うん、これからも本当にそういう表面的なね、関係、まあ付き合いだけじゃなくて、本当に心のどうしてもね、こう繋がっていたいという思いがある中で、どうしてもね、こちらですね、このカード、ムーン、月というカードが出ています。まあ、月というカードは、まあ、不安とかですね、悩み事、心配っていうことを表す象徴で、まあ、繋がっていたいんだけれども、今一緒にいると、どうしてもなんかこう不安な気持ちになってしまったり、なんかこう悩んでしまうことが多かったり、まあ、あとは心配にね、思ってしまうことが多いから、それによってちょっとこう、なんて言うんでしょうね。気が疲れると言いますかね。心が疲れてしまうっていうところがあって、だからまあ一旦距離を置かれたっていうところもあるでしょうし、あとはこれですね、カップの7っていうカードも出ていて、まあこのカードは迷いとか悩みとかね、あとは自信のなさ、優柔不断っていうことを表すカードで、まあ今迷っていらっしゃるわけですね。これからも、あなたとは繋がっていたいという中で不安に思うこともある。だからその繋がっていたいという気持ちと、ここあなたとの関係で感じている不安とか悩みっていうものを今天秤にかけていらっしゃっていて、どうしようかなっていうことを今迷っていらっしゃるっていうことですね。続けていくっていう選択肢を取るのか、それともなんかこう距離を置いて別の関係性としてあなたと向き合っていくとか、なんかこう違う道を歩むのかとかですね、二つではなくてね、これ七つのカップが出ているので、いろんな選択肢の中でどれをチョイスするのが一番、自分たちにとっていいんだろうかっていうのを今迷っていらっしゃる、悩んでいらっしゃるっていうことですね。まだ選べるほどお相手の方の中でもこう定まってはいないんだけれども、迷っているというのが今本音なのかなと思います。だからその迷っていると同時に今あなたを待たせていらっしゃる。こうお相手の方からの答えが来るのを今あなたが待っているというですね、状況なんじゃないかなと思うんですが、ではですね、じゃあその中でお相手の方のことをいつまで待っていればいいのかっていうのをですね、見ていきたいと思います。はい。はい、ではですね、見ていきましょう。では見ていきます。はい、こちらのカードが出ました。
ではですね、見ていきます。出たカード、大天使ミカエル、大天使チャミエル、そしてこれ隣り合う可能性というカードですね。まあ、カップの7というカードに近いカードも出ていますので、うん、お伝えしていきたいと思います。はい、うん、ではね、見ていくんですけれども、まずこちらのカードから見ていきます。このカードですね、こちらが隣り合う可能性というカードで、まあいろんな扉が今開かれているですね、様子が見えるかと思います。ここも開かれていれば、ここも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 みたいなね、いろんな扉が開かれているということで、いろんな道に進む可能性が今目の前にあるわけですね。だから、まあ、選択肢の多さっていうことを表すね、いろんな可能性が待っていますよっていうね、だから今の時点で、決めつけない方がいいですよっていうね、まあそういった本来の意味のカードでもあったりするんですが、今回で言うとですね、まあ先ほどのカップの7という心理が出ていたので、お相手の方の中にたくさんのやっぱり今選択肢が見えているわけですね。というなると、今の時点ではまだあなたとの未来っていうのもこうだっていうふうに、こうまだ確定ができないわけですね。うん。進みたいという気持ちがあっても、その進むっていうね、この扉にこう、スッとこう入っていけるような状況でもなくて、まあいろんな不安とか悩みとか心配事もあるから、なんかこう別の選択肢の方がいいんじゃないかって、そういうふうにどうしても思ってしまって、だからまだ答えが決まっていないっていうことなんですね。うん、で、このカードの数字を見たときに、24というのがあるので、なんかここ24という数字を迎えるまでは、お相手の方もあなたとの関係をどうするかっていうのが決められないんで、いるんじゃないかなと思います。うん。だから24という数字を迎えるときということですので、まあ、24日後とかですね、24日ですね、何月24日とかね、うん、なんか24歳を迎えるときとか、24、まあ2と4というふうに分けるとね、まあ2月4日ということにもなるかもしれないですが、なんかこう24という数字を迎えるまで、逆に言うとその、じっくりと考えたいと、うん。いうふうに思って、ここですね、だから離れていって24とかね、24の数字を迎える前、ちょっとこう自分だけでこう考えてみたいというかね、自分と向き合って答えを出してみたいという、そういう時間になってくるんじゃないかなと思います。で、いつまで待てばいいのかっていうことに関しては、こちらのカードが伝えてくれていて、で、まあ考えた結果ね、まああなたにとってもこう、ホッとするような選択をお相手の方が取ってくれるんじゃないかっていうカードがこれなんですね。この大天使ミカエルというカードですが、このカードが持つメッセージというのが安心安全をもたらすというね、カードになっています。ですので、お相手の方が考えた結果、あなたにですね、安心安全をもたらすような、まあ、選択であったり決断をして、あなたの元にこう現れてくれると。で、その現れてくれたお相手の方の姿を見て、あなたがホッとする、安心する、安堵するっていうね、うん、まあそういったカードになっています。まあたくましい人がね、描かれていますけれども、まあこれね、男性女性に関わらず、まあお相手の方だと思っていただけたらなと思いますし、まあすごくこう頼もしい姿となってね、まあこの離れていた時はまだね、こう悩んでいるっていうことがあったので、なかなかね、こう凛々しい表情にもなれなかったのかなと思うんですが、すごくね、こう凛々しい表情にもなって、あなたをまあ迎えに来てくれたり、あなたの元にこう現れてくれる。で、そのカードの数字が35っていうところなんですね。だから、まあ、あと、ね、35日。待った方がいいですっていうことかもしれないですし、離れていってから35日を迎えるまでは待った方がいいっていうことであったりね。うん。最後に連絡を取って、連絡が途絶えた35日。を迎えるまでとかね、35日後を迎えるまでとかですね、あなたが35歳になるまでとかですね、なんかこう35を迎えた時に、あなたが安心できるような姿で、安心できるような出来事が起こるということですね。で、そしてこの大天使チャミュエルというカードは願望とか実現のエネルギーということで、あなたの今望んでいることが実現するんだっていう、こう実感、手応えを感じられるようになっていくっていうカードになります。うん、だからまあここで安心できるような出来事が起こってね、で、それな良かったなっていうことをまあ迎えるだけじゃなくて、今あなたの望んでいることですね、願っていることがどんどんこう願っていることにこう近づいていってね、自分はそれを手にするんだっていうね、そういうこう実感とか手応えですね、を感じられるようになっていくということですね。うん。だから、まあ、それは、ただね、
この35というところまで待てるかどうかっていうことだと思うんですね。ここを待てずしてね、お相手の方が特にこのね考えていらっしゃる最中にまたあなたがね違う扉をこう開けてしまうってなると、本来あなたが安心するはずの状況がこれ変わってしまうと思います。だから忍耐っていうとこもね、すごく大事にはなってくるんですけれども、まあ待たされている側はねすごい辛いと思いますけれども、その待てなくなってしまうっていうことがやっぱりあなた自身でね自分のこの可能性を潰してしまうっていうことにもなるので、ちょっとこう35というね数字はまあ大きい数字だと思います。けれども、それだけね今待つ時期というのも必要だということでこれ伝えてくれているのかなと思いますので、まあ参考にねしていただけたら幸いです。はい。で、最後ですね、じゃあ今後ですね、まあ、あなたはどうするべきなのか、どう動くべきなのかっていうのもですね、最後に見ていきたいと思います。ではですね、早速見ていきます。はい、ではね見ていくんですが、まずね、見ていくんですが、はい、出たカードですね、コミュニケーションというカード、フォーカスというカード、パッションというカードですね。一つのことに情熱を向けていく中で完全に一人で過ごしてはいけないっていうカードも出ているので、お伝えしていきます。まず、こちらから見ていきましょう。フォーカスというカードです。まあ、集中するとかですね、焦点を当てるということで、まあ、この星にめがけて、ふつーっとね、こう、なんでしょう、こう、光が差し込んでいるということ、これ、一点集中ということを表すカードになります。ですので、あなたとしては今ね、いろんなことが気になっているんじゃないかなと思います。まあ、お相手の方もしか、お相手の方のこともしかり、なんかこう別のこともしかり、自分のこと、何かに関することであったり、例えば家族のことであったり、友達のことであったり、今後の自分の人生のことであったり、例えばお子さんがいるんだったらお子さんのことであったりね、なんかこういろいろこう気が散ってしまうぐらいね、気になることがたくさんあるんじゃないかなと思うんですが、ただ今あなたに求められることっていうのは、どれを今自分の中で最優先にするのかっていうのを決めて、まずはその最優先にしなきゃいけないものだけに集中する、一点集中ですね。一点集中、一点突破っていうところがすごく大事になってくるっていうことですね。あれもこれも同時にやろうということで、できる人なのかもしれません。あなたとしてはね。でも今のあなたのその精神状態であったり、その、まあ、何かのこう焦りとか不安を抱えている状況だと、本来あなたの持っているパフォーマンスっていうのは発揮されないので、普段はこういろんなことを器用に同時にできる人だったとしても、今は一つのことに絞ってそれだけをやっていく方がいい。で、一つ一つをこう片付けていくっていうことですね。解決していくということで、このパッションというカードもこれ情熱っていうカードなんですが、この一点集中することに情熱を持ってやっていきましょう。なんかこうね、あの集中すると言っても適当にやってはいけないわけですね。手を抜いてはいけないということですね。ちゃんと情熱を持って気持ちを込めてですね、集中していくということが大事になってきます。ただただ黙々にやって、なんかそのそつなくこなんか、まあ、そつなくこなすっていうのはまあいい表現かもしれないですけど、ただなんとなく終わらせるみたいなね、それだと意味がないわけですね。一つのことに集中して、その集中して取り組んでやり終えるっていうところで、あなたもいろんなね学びを得ていく必要があるわけなんですね。だからそのためにはちゃんと情熱を持って取り組んでいく必要があるということを伝えてくれています。だから、まあそういった意味でも、今は何かこう一つに絞ってね、自分のやることを一つに絞って、まずはそれをやっていく。で、それが完了したら次のことに、どれをしようかなって一つに絞ってそれをやっていく。これの繰り返し、積み重ねですね。っていうのがいいと思います。その待ってる間ですね。お相手の方に対して何かするっていうのが最優先だったら、もう本当にそれだけのことを考えるっていうことですね。
じゃなくて、今はお相手の方のはやめといた方がいいのかなと、まあね、こう考える時間というのがあるので、何かそれ以外のことを一つに絞って、それを情熱を持ってやっていく。そこの中でいろんな学び、経験、スキル、知識、ね、あと人脈とか、ね、恋愛においてもすごいヒントとかも得られていくと思うので、ここの情熱っていうのも大事だと。で、孤独になってはいけないっていうのは、コミュニケーションというカードで、誰かとコミュニケーションは取るようにしてください。うん。まあもちろんお相手の方とのコミュニケーションを取りたいっていうのが理想だと思いますけれども、この考えている時間の時にお相手の方とコミュニケーションを取るっていうのはちょっとね良くないので、だったら誰とっていう風になるわけなんですけれども、なんかね一人になってしまうとどうしてもね、今あなたとしてはなんかこうネガティブな方向にこう考えてしまう傾向があるんじゃないかなと思います。だからそのね、その自分のなんでしょう、こう考え方というか思考をこう修正するためにも、誰かとのコミュニケーションというのは取るようにした方がいい。うん、完全孤立。ね、孤独に過ごしてしまっては、どんどん、なんでしょう、こう、沼にはまっていくというかね、うん、負のループに入ってしまうというのがあるので、誰かとのコミュニケーションというのは持つようにしてください。うん、こう待ってる間ですね、お相手の方以外の人と。そうすることで、あなたも、その、なんでしょうね、こう、どんどんマイナスに考えていくという、この負のループにね、落ちることなく、一つのことに集中して、ね、情熱を持ってこう取り組めていく。で、この危機を回避していけるようになるっていうのが出ているのでね、そこをやっていただくのが一つと、あとはこれですね、最後選択肢のカードです。It is what it is ということで、まあこれまあ目の前の現実を受け入れるっていうね、選択肢の時にお伝えしましたけれども、このカードのメッセージとしては、それはもう仕方ないというね、メッセージなんですね。だから今起こっていることに関しては、あなたの望んでいるものではないかもしれません。こんなことが起こってほしくなかったということ、が起こっているかもしれません。でもそれはもう仕方ないというふうに、気持ちをまあ持っていって、でそれをまあ受け入れるっていうことで先に進める扉が開かれるわけですね。逆にそれは仕方ないと、いやこんなのは嫌だとかね、こんなはずじゃないみたいなことで目の前の現実を受け入れられないと、なかなかずっとこれね先に進めなくなってしまうわけなんですね。だから少しずつでも、全てを受け入れるっていうことがいきなりできなかったとしても、少しずつ受け入れていくことでこの扉が開かれて、あなたも、そしてあなたの恋も先に進めていけるようになるっていうカードですので、ここもね、重要なメッセージとして、まあ、今回ね、あなたが選ばれたことだと思いますので、うん、参考にしていただけますと幸いです。はい。ということで、リーディングは以上となりますが、最後こちらについてお話ししていくと、ちょっとね、画面ギリギリなので、見えますかね。はい。気になり出したら止まらなくなるものは皆さん何でしょうかということでね、今回書かせていただいたんですが、どうでしょうか。うん。まあ、ちょっとね、例を出しますと、まあ、私の場合ですとですね、まあ、フローリングとかですね、まあその家の床ですね、床とかにこう髪の毛がねやっぱ落ちてると、どうしてもやっぱこう気になっちゃうというか、一本目につくと他の周りもね、なんかこう髪の毛落ちてないかみたいなんですごくこう気になっちゃったりだとか、まああとはこれ夏にはね、あるあるのことなんじゃないかなと思うんですが、こう寝ているとね、こう蚊が入ってきたりすると、耳元でこうね、こうあの蚊の、なんていうんでしょう、モスキート音と言いますかね、うん、がすると、なんかこう、もう蚊をね、まあ本当は退治したくないんですけれども、なんかこうどっか行ってもらうか、退治しないとね、やっぱこう気になって眠れなくなってしまうので、まあそういったものがね、こう気になりだしたら、まあ止まらなくなるものなんですけれども、まあ最近だと何でしょうね、私はそんなことないんですけども、なんかこう SNS をこう見出したら止まらなくなるみたいなね、人もいるんじゃないかなと思うんですが、皆さんはね、こう気になりだしたら止まらなくなるもの、何かありますでしょうか。もしあったらですね、コメント欄に書いていただけると嬉しいです。はい。ということで、こちらですね、It is what it is というカード、もしくはですね、A をお選びいただいた方、お疲れ様でした。今回の動画が少しでもお役に立てれば幸いです。はい。また今回の動画は全体に向けたリーディングとなっております。なので何か特定の方とのお悩みであったり、あとはね、なかなか人には相談しにくいこととかもあると思います。そういった方に向けて現在個人鑑定を行っておりますので、興味のある方はこの動画の下の概要欄ご覧いただけますと幸いです。はい。それでは今回ですね、最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。はい、それではですね。
ですね、次にこちらのバーズオブフェザーというカード、もしくはですね、 B をお選びいただいた方のカードをリーディングしていきたいと思いますが、今回のテーマは、私はあの人をいつまで待っていればいいのかというテーマで、あなたがですね、今気になっているお相手の方から、まあ、待たされているという状況の中で、いつまでね待っていればいいのかということをですね、見ていきたいと思います。はい、それに際しまして、まずはですね、あなたとお相手の方のこれまで、とお相手の方があなたに対して抱いている本音を見ていきます。そしてね、お相手の方のことをあなたはねいつまで待っていればいいのかというのと、最後はですね、これからあなたはどう動くべきなのかというのをですね、見ていきたいと思います。はいはい、ではですね、まずはお二人のこれまでとお相手の方があなたに対して抱いている本音から見ていきたいと思います。はい、ではですね、見ていきましょう。上の3枚のカードがですね、お相手の方とあなたのこれまでを表すカードです。そして下の3枚のカードですが、こちらがですね、お相手の方があなたに対して抱いていらっしゃる本音を表すカードです。はい、ではですね、早速見ていきましょう。はい、こちらのカードが出ました。そうですね。はい、はい、はい。では、見ていきたいと思いますが、そうですね。今の状況としては、お付き合いをね、されている方もいらっしゃるのかなとは思うんですが、なんかね、その硬直した状況であったり、片思いということを表すカードが出ているんですね。で、なかなかその、本音のところをね、見ていくんですけれども、お相手の方としてはね、あなたのことが好きじゃないというよりかは、なんかね、まだその自分があなたを幸せにするとか、なんかこう、愛し抜ける。愛し続けるということであったり、満足させることができるような状態ではないっていうことで、恋愛そのものもそうだと思うんですけれども、あなた自身にも本気でまだ、向き合おうとしていらっしゃらない。向き合いたくないってわけじゃなく、向き合いたいんだけど向き合えないみたいなね。そういったカードが出ているので、ちょっとね、お伝えしていきたいと思います。はい。まずは上のカードから見ていきます。こちらがですね、お相手の方とあなたの、これまでということで、先ほどもちょっとお話ししたんですけども、片思いの状態なのかなというのが出ているんですね。なので、お伝えしていくと、まずこちらのカードから見ていきます。はい。このカード、ワンドのキングというカードです。このカードには理想の実現、理想の追求ということを表すカードということから、あなたとしてはね、お相手の方と、理想のね、関係であったり、理想の姿を目指しているっていうことですね。あとは、重要な出会いっていうね、意味を持つカードでもあるので、あなたにとってお相手の方との出会いというのはすごく重要な意味がある。
なんかこう自分を変えてくれたとか、自分自身のなんかこう見ている世界とか価値観を変えてくれたとか、なんかこうお相手の方との出会いがあったことで、なんかこう救われたとかですね、なんかこう、単にその惚れているっていうだけじゃなくてね、なんかこう、もっとそこにまあプラスしてね、重要な意味があると、重要なまあ影響をもたらしてくれた。だからこそ、そのお相手の方と、なんかこう、理想の関係を築いていけたらいいなとかね、理想を目指していきたいっていうようなお気持ちっていうのが、あなたの中でどんどんこう大きくなっていっている。まあ、そういう状況なんじゃないかなと思います。で、ここに一方で、まあ、こちらですね、次見ていきます。このカードなんですけれども、カップのページというカードが逆位置になっています。で、このカードはもともと聖地の時に、まあ、愛情を注ぐ、まあ、愛情深いということであったり、愛を注いで愛を始める。だから、恋愛のスタートとかをね、表すカードになるんですが、逆位置になると愛が始められないということであったり、まあ、本気になれないという意味のカードになるんですね。だから、あなたはそのお相手の方との、理想を目指していきたいと思うぐらいすごい強い思いを持っている中で、お相手の方がじゃああなたと同じぐらいの熱量であなたに向き合ってくれているのかっていうと、ちょっとそこは違うのかなと、ちょっと二人の間での、なんて言うんでしょう、熱量にね、差があるような状況なんじゃないかなと。まあ、これをまあ、片思いなんじゃないかっていうふうにお伝えしたんですが、あなたはすごくお相手の方に対して本気になっている一方で、なんかこう、お相手の方からその本気さをまだ感じられない、みたいなね。なんかこう、自分はお相手の方と恋愛に進みたいのに、なかなかこう、お相手の方が恋愛に進んでくれなくて、なんかこう、最後のストップをかけているみたいなね。なんかそういう状況でもあるのかなと。まあ、あとはこのカードはですね、まあ、愛が始められない、まあ、本気になれないというふうにもお伝えしました。逃げの姿勢っていうね、キーワードを持つカードでもあるんですね。だから、恋愛以外のことだったら普通にこう、対応してくれたり、向き合ってくれるのかもしれないですけども、例えば相談に乗ってくれたりね。あるのかもしれないですが、なんかこう、恋愛のことになると、なんかこう、逃げるというか、なんかこう、連絡も返ってこなくなったりだとか、なんか恋愛の話題になると、なんかこう、話を変えられるとかね。あなたがなんかこう、恋愛の話をしたそうな雰囲気を感じてると、なんかこう、避けるとかですね。なんかそういう、姿勢がですね、まあ見受けられているんじゃないかなと思います。で、次こちらのカードを見ていくんですが、このカード、ワンドの4というカードが逆位置です。このカードも、もともと聖地の時に安心安堵ということで、すごくこう安心できる状況であったり、くつろげる環境ですね。だから、特にこう不安もなく、まあ安心して、くつろぎながら過ごせるような日常が遅れているっていうカードなんですが、逆位置になると、まあちょっとそれと反対でね、まあ緊迫した状況、まあどうなるのかがわからなくて、ヒヤヒヤするとかですね、なんかちょっとこう、ギクシャクしていて、なんかこう、重たい雰囲気であったりですね、あとはプレッシャーがすごいかかっていてピリピリしているとかですね、なんかそういうもう緊迫した状況とか、まあちょっとこう、なんでしょうね、硬直した状況というのを表すカードになるんですけれども、逆位置になるとその状況から抜け出したいというカードになるんですね。だから、今の、その、状況ですね。まあ、緊迫した状況とは言わないかもしれないですけれども、なんかね、こう、落ち着けない日々っていうのがあるんじゃないかなと思うんですね。あなたにとって。心が休まらないというか、心が落ち着かない状況があって、そこから早く抜け出したいんだけども、なかなかお相手の方が、こう、恋愛のことに関しては向き合ってくれないというところがあって、抜け出せなくて、あなたも悩んでいる。日に日に、この、心がちょっとこう、疲れてきているみたいなね。まあ、そういった、まあ、経緯っていうのがまず読み取りました。で、本音ですね。本音のところを見ていくんですけれども、お伝えしていくと、まず、まあ、こちらからね、見ていきます。はい。節制というカードですね。調和とかバランスということを、まあ、聖地の時には持つカードになります。まあ、調和とかバランスが取れることで、まあ、安定するとかね、穏やかな状態ということを表すカードなんですが、逆位置になると、まあ、穏やかではないとか、安定していないということを表すカードなんですね。まあ、調和や、バランスが保てない。だから、今ね、お相手の方としては、その、まあ、例えば自分のことと恋愛ですね。まあ、あなたとの恋愛に限らず、ね、恋愛そのもの。との、まあ、バランスが取れない状況なんだと思います。言うならば、恋愛をしている、して
いられないような状況なわけですね。だから恋愛のことに関してなるとちょっとこう逃げてしまうところがあるんじゃないかということなんですね、うん、だから今の自分はなんかこううまく恋愛を進められないとか、なんかこう恋愛ともう一つのことを両立できないっていうふうな思いがあるわけですね。そういうふうにまあ本音で思っている中で、こちらですね、この女帝というカードも逆位置になっているんですが、女帝というカードはもともと正位置の時に愛にあふれる、まあ愛で満たす、まあ心を満たすっていうカードになるんですけども、逆位置になるとまあ満たされない、まあ心っていう意味のカードになってですね、お相手の方としては今ね、恋愛を、自分はね、こう恋愛を両立できない、まあ恋愛をうまく進められないというふうに、まあ本音として感じていらっしゃるわけですね。そんな状況の中であなたと恋愛をしたとしても、あなたのことを満足させられないとか、まあ、愛情でね、あなたの心を満たすことができないというふうに、まあ思っていらっしゃるわけですね。あなたのことを愛せないとか、愛する気持ちが全くないっていうわけではなくて、そもそも恋愛というものが今の自分にとっては、まあちょっとこう、無理とまでは言わないけれども、そこまでできる自信が本当にないわけなんですね。だから恋愛のことに関して聞かれたら、なんかこう曖昧な答えしか言えなかったり、まあ、逃げたり避けたりするっていうね。うん、まあ、そういう態度とか行動を取られてきたのかなと思いますし、あとはこのカップの9というカードですね。まあ、このカードも逆位置になっているんですけども、このカードももともと正位置の時には大いなる満足ということで、夢を実現するとか願いを叶えるとか、まあ、満足のいく結果を得るっていうね、カードになるんですけれども、逆位置になると不満の残る結果であったり、願いを叶えられないとかですね、まあ、計画通りにいかないという意味のカードになって、だから今恋を始めてもね、なんかこう自分たちの思っているような恋にはならないっていうふうに思っていらっしゃるわけなんですね。そもそも両立ができないような状況でもあるでしょうし、恋愛そのものになんかこう時間とかエネルギーを割けないという状況だから、そういった中で恋をね、いわば無理やり始めたとしても、お互いにとってね、なんかこう満足のいく結果にはならないんじゃないかというふうに思っていらっしゃるので、だからもう少し自分の状況が変わるまでは今の関係でいたいというかね、恋愛じゃないなんかこう関係で、あなたとは良好な関係を続けていって、もし自分の状況、まあ恋愛をねすることができるような、まあ、メンタリティであったり、その環境が整ったりだとか、状況が変わったりしたら、その時に恋愛を考えていきたい。今の時点ではまだ恋愛のことを考えてもうまくいかないというふうにしか考えられないから、もうちょっとこう状況が変わってからあなたとはそういうね、恋愛になるか、恋愛関係になるかどうかっていうのを考えていきたいみたいなのが、お相手の方の本音としてまずは出ている結果となっていました。はい。なので、まあこれを踏まえてね、お相手の方のことを、じゃあいつまで待っていればいいのかっていうことですね。まあそもそもその恋愛関係になるつもりはあるのかどうかっていうのもね、踏まえて、含めてですね、見ていきたいと思います。ではですね、早速見ていきます。はい、では見ていくんですが、そうですね、そうですね、まあ形勢は逆転するというカードが出ているので、今の状態の、まあ例えば何でしょう、こう終焉に向かっていくっていうことはなさそうです。あなたが待っていてよかったなと、こう待っていたあなたが報われる瞬間が訪れるっていうカードは出ているので、まあこのまま終わっていくっていうことはなさそうなんですが、それ以外のカードが、まあ、それの、そこに至るまで過程を伝えてくれているので、お伝えしていくと、まずですね、こちらから見ていきたいと思います。はい。このカードですね、このカード、金銭的な制約っていうことを表すカードが出ています。このカードに映っているここですね、これは、ま、金庫を表していてですね、金庫が、ま、こう、ギーッとね、こう、開いていてですね、その中にコインが、ま、1枚ですね、ま、わずかしか残っていないような様子が描かれているわけなんですが、その通り、ま、お金、
によって今お相手の方のまあ行動が制約されているってこともそうでしょうし、時間が制約されているっていうこともあるでしょうし、まああとは人付き合いというのが制約されているっていうこともあるでしょうし、プライベートが制約されている、いろんな制約を受けているんじゃないかなと思います。経済的な問題によって、でこういう状況をまああなたに話していらっしゃる場合もあれば、あなたにはまああえて伝えていないっていう人もいると思うんですね。これも人の状況によってこれ違うと思うので一概には言えないんですが、この、なんでしょう、今の状況を抱えているからこそ、先ほどもお伝えした通り、ね、恋愛をしていられないというかね、自分の今後がどうなるのかも心配でたまらない状況で、恋愛っていうのはとてもできないということから、恋愛を両立できないというふうな心理が先ほど出ていたんだと思うんですね。だから、まずはこの制約っていうのが解除されないことには、あなたとの恋愛というのは考えられないと。お相手の方は思っていらっしゃると思うんですが、今まさにこの制約に苦しめられているっていう状況なわけですね。で、この苦しめられる状況、お相手の方がね、金銭的な問題で苦しめられる、まあ制約を受けるっていう状況の数字が13っていうのが出ているんですね。だから13という数字を超えるまでは、お相手の方がその経済的な問題、お金に関することで制約を受けて、なかなかこう自由に動けないというのがまず出ているんですね。だから、その間は恋の進展というのもなかなか見られないのかなと思うんですが、次、まあこのカード、忍耐というカード、これも16という数字なので近いカードですね。だから、その、まずはお相手の方がこの経済的な問題をクリアしていく、乗り越えていくまでは、あなたも忍耐ですね。お相手の方もこの状態に耐えてね、なんとか今の現状を繋いでいらっしゃる。そして現状を変えようと努力していらっしゃる。ということで忍耐なわけなんですが、あなたもあなたでそのお相手の方をね、まあ恋に発展していきたいという、その自分の中の欲望はあると思うんですけれども、その、まあ欲望とか感情というのをうまくコントロールして、まあ忍耐ですね、耐えていく。まあ耐えると同時にお相手の方を応援してあげるっていうのは必要だと思うんですが、ただね、応援するにしても、資金的な援助っていうのはしない方がいいと思います。そうすると、なんかこう、お金でつながる関係になってしまうと思うので、助けてあげたいという気持ちはあると思うんですが、金銭的な支援っていうのはしない方がいいと思います。で、まあ、耐えていく方がいいと。で、そこでしっかり耐えることができれば、形勢が逆転するっていうカードが、この陰と陽というカードになります。陰というのは、影と火ですね。表と裏みたいなね。まあ、それがこう、ひっくり返るっていうね、カードになっていて、今がまさにこう、陰の状態ですね。ちょっとこう、苦しかったり、辛かったり、まあ、ちょっとこう、暗い状況ですね。それが陽へと変わっていく、ということなんですね。だから、この問題というのも乗り越えることができたり、なかなかね、こう、恋が始まらないという陰の状態が、ように変わっていく。まあ、要は恋が始まっていくっていうことですね。その瞬間を迎えられますよっていうカードの数字が22ということなんですね。だから22という数字を迎えた時に今の状況がもう本当にガラッといい方向にこう変わって、待っていたあなたがこう報われる瞬間が訪れるんだと思います。22ですね。という数字を迎えた時。まあ、22日っていうことかもしれませんし、まあ、22日後っていうことかもしれません。ね。2というふうに分けると2月2日であったり、なんかこう22、まあこれゾロ目ですね。だからゾロ目っていうのが、まあ一つポイントなのかもしれないですね。22とか2という数字をですね、よく見かけるときとかですね。それはもうあなたのその状況がガラッと変わる、まあ、前触れと言いますかね、サインを示してくれている、ということであったり、まあ22回目の何かを迎えたときとかね。22という数字を迎えた時に、ようやく、まあ、報われていく、ということなので、そこまでの間耐えていけば、お相手の方との恋は実っていくようになるのかな、ということが出ておりました。はい。では、最後ですね。じゃあ、これからあなた自身はどうしていくのがいいのか。まあ、ここでもね、まあ、忍耐というのはありましたけれども、それ以外でね、何かするべきことはあるのか、ということをね、見ていきたいと思います。ではですね、早速見ていきましょう。はい。
はい、こちらのカードが出ました。出たカード、アバンダンス、まあ、豊かさというカード、エナジーというカード、あとはエンスーズィアズム、まあ、これ熱意というカードですけれども、エネルギーを補充していくのがいいっていうのが出ていますね。うん、なので、エネルギーチャージの時期にしていかれた方がいいと思います。で、というのも、この耐えるっていうのもね、しっかりとエネルギーがない状態だと耐え抜けないと思うんですね。うん、なのでここをね、ちゃんと過ごしていくためにもやるべきことっていうのをお伝えしていくので、見ていくと、まあ、まずじゃあこちらから見ていきます。まあ、こちらのカード、エナジーというカード、エネルギーというカードですね。だから今のあなたにはエネルギーというのがすごく求められると、まあ、大量のね、エネルギーっていうのが今あなたにないと、こう乗り越えていけない場面が訪れている。まあ、これからも訪れてくるっていうことなんですけれども、もう本当にあなたには今エネルギーが、まあ、不足していたら、もう良くない方向に進んでしまうぐらいエネルギーが必要なわけなんですね。だからエネルギーを蓄えていく。まあ、あとはエネルギーを使って日々を過ごしていく必要があるわけなんですね。なんかこうエネルギーを抑えて、なんでしょうね。まあ、要は、まあ、節電ではないですけども、節エネルギーをして過ごしていてはいけないような状況になっているわけなんですね。だから本当にこう日々、自分のエネルギーっていうのが、まあ、試されるってわけじゃないですけども、エネルギーをちゃんと消費していかないと、日々こうクリアしていけないという状況の中で、まあ、特に恋においてもね、そうなんですけれども、次のこのアバンダンスっていうカード、これね、豊かさっていうカードで、なんかこう、果物カゴからね、こう溢れるぐらい、こう果物がこう、まあ豊かに盛り付けられているというかね、この溢れている、この、その何でしょう、こう、盛りだくさんみたいな、豊かさみたいなね、ところを表しているわけなんですが、だから先ほどのカードと合わせるならば、もうこれね、もう溢れるぐらいエネルギーを蓄えておく必要があるわけなんですね。あなたにとっては。それぐらい、ね、後に、これ、今は溢れていますけれども、これ全部を使うぐらいのエネルギーを消費する大事な局面っていうのを迎えていくわけなんですね。その時にエネルギーがないと間違った選択をしてしまったり、ね、その時に、大事な時に動かなくてはいけない時に動けなくなってしまってチャンスを逃してしまうっていうことにつながるからこそ、今のうちからエネルギーを蓄えておきなさいっていうことを伝えているんですね。うん、で、この耐えていくっていうことに関してもエネルギーがないと耐えられなくなってしまって、例えばお相手の方、を困らせるような行動をとってしまったりだとか、まあ、いわば自滅してしまうような選択、判断をしてしまうだとか、そういったことにもつながるので、本当にエネルギーというのは、あなたの恋においても、あなたの人生においても重要なものに今なってきている時期なので、それをしっかりと今チャージする、ですね。うん、ことをしていかれた方がいいと思います。充電期間ですね。うん。あなたの充電期間に今入っていかれた方がいい。そうすることで、ここでね、しっかりと蓄えたエネルギーを思いっきり放出する時が来るっていうことで、これがエンスーゼオズム。これは熱意っていうカードですね。エネルギーと同時に熱意を注いで、前に進んでいけば状況が大きく開かれていくということを伝えてくれているカードなんですね。うん。まあ、それがこう耐える時もそうですけれども、こう22をね、迎えた時にこれガラッと変わっていくっていうのがありましたけれども、この22を迎える時にエネルギーがしっかりと蓄えられていて、あなたから動けばその状況はガラッと変わるということでもあったりすると思うので、だからこの大事な局面を迎えるまでにちゃんとエネルギーを蓄えておいてください。そうすればあなたの望んでいる、この太陽というのは望んでいるものですね。望んでいるものとか方向に近づいていけるというね。まあこう鳥で言うと、まあ羽ばたいていけるっていうね、カードになりますので、まあこれもね、参考にしていただきますと幸いです。はい。で、最後、こちらですね。ちょっとこう鳥三昧なんですけれども、選択肢のカードです。バーズオブアフェザーということで、まあ、鳥たちの羽っていうことなんですけれども、うん、だから今そのエネルギーの充電っていうのがありました。もちろんこう一人で過ごすのが好きっていう方は一人で過ごして、まあ、充電されていくのがいいんですけれども、誰かとね一緒に過ごすことで今あなたはエネルギーを充電できるんじゃないかっていうことを伝えてくれているんですね。だから鳥たちの群れが描かれているわけなので、うん、なんかこうね、気の合う仲間とかですね、まあ、心を許せる、まあ、親友の方とか、もしかしたらご家族の方かもしれないですね。
まあそういった方たちですね。それがまあそれ以外にも何でしょうね、元職場の同僚たちとかね、いろんなこの集いっていうのはあると思うんですけれども、まあそこにこう参加してね、充電されていくのがいいでしょうということですね。なんかこう自分と同じまあ目線に立ってくれる人とか、まあ自分をこう理解してくれる人の中に身を置いていくことで、あなたが充電されていく、エネルギーが補充されていくっていうカードにもなっていますので、まあこれもね、参考な、重要なメッセージとしてですね、受け取っていただけたらなと思います。はい。ということで、リーディングは以上となりますけれども、最後こちらについてお話ししていきます。今回はですね、気になり出したら止まらなくなるものはということで書かせていただいたんですが、まあ、例えばどういったことなのかというと、そうですね、まあ、最近、まあ、現代人になったらば、まあ、SNS っていうのがね、発達しているので、SNS が気になったらもうずーっとこう SNS 見ちゃうみたいなね、なんかそういったこともあるのかなと思うんですけれども、まあ、私の場合ですとですね、まあ、掃除が好きっていうのもあるんですけれども、なんかこう、フローリングとかね、床にその髪の毛がね、一本こう落ちているのを見つけると、なんかこう、もう気になっちゃうんですね。その周辺も見て、なんかこう、毛が落ちていないかとかね、そういったことを、こう結構ね、周りを見渡して、こう、かき集めて、こう、捨てるみたいなね。なんかその、目につくとどうしてもやっぱ気になっちゃう、スルーできないかったり、まあ、あとはですね、まあこれ夏にはあるあるだとは思うんですけども、その、寝ている時に、その蚊がね、こう、プーンとね、こう、音がすると、やっぱこう、寝れなくなっちゃうというかね、なんかこう、どっかに行ってもらうか、なんか退治しないとね、まあ本当退治したくないんですけども、うん、退治しないとやっぱこう寝れないみたいなね、なんかそういうこう気に出したらこう止まらないものってね、人それぞれあるのかなと思うので、皆さんはね、どんなことが、まあ、気になり出したら止まらなくなってしまうでしょうか。何かあったらですね、コメント欄に書いていただけると嬉しいです。はい。ということで、こちらですね、バーズ・オブ・ア・フェザーというカード、もしくは B を選びいただいた方のカードをリーディングさせていただきました。お疲れ様でした。今回の動画が少しでもお役に立てれば幸いです。はい。また、今回の動画は全体に向けたリーディングとなっております。なので、何か特定の方とのお悩みであったり、まあ、あとはね、なかなか人には相談しにくいこととかもあると思います。まあ、そういった方に向けて、現在個人鑑定を行っておりますので、興味のある方はこの動画の下の概要欄をご覧いただけますと幸いです。はい。それでは今回ですね、最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。それではですね、最後にこちらのエンドレスポッシビリティーズというカード、もしくはですね、C をお選びいただいた方のカードをリーディングしていきます。今回のテーマは、私はあの人をいつまで待っていればいいのかというテーマで、あなたがですね、今気になっているお相手の方から待たされている状況の中で、いつまで待っていればいいのかというのをですね、リーディングを通じて見ていきたいと思います。はい。それに際しまして、まずはですね、お相手の方とあなたのこれまでの経緯と、そしてね、お相手の方があなたに対して今抱いていらっしゃる本音を見ていきます。そしてお相手の方のことをですね、あなたはいつまで待っていればいいのかっていうのと、最後はですね、これからあなたはどう動くべきなのかというのをですね、見ていきたいと思います。はい。では、早速ですが、まずはお二人のこれまでの経緯と、そして、お相手の方があなたに対して抱いていらっしゃる本音からね、見ていきたいと思います。
はい、ではですね、早速見ていきます。上の3枚のカードが あなたとお相手の方のこれまでの経緯ですねを表すカードです。そして下の3枚のカードがお相手の方があなたに対して抱いていらっしゃる本音を表すカードです。はい、ではですね、早速見ていきましょう。はい、ではね、見ていくんですが、なんかね、急に流れが変わったんじゃないかなっていうカードが出ているんですね。特にその上のカードですね、これまでのご経緯のところに関して、なんかこう、すごく、なんでしょう、こう事態の急変っていうかね、があったんじゃないかなっていうのが、出ております。でですね、まあ、お相手の、まあ、その事態の急変というものの原因に、お相手の方の気持ちが、なんかこう、冷めてしまったんじゃないか、みたいなね、そういうふうに、思っていらっしゃる方もいるかもしれないですが、気持ちとしてはあるわけなんですね。気持ちとしてはあるんだけども、ここが、その事態の急変を生み出した、原因でもあるのかなと思うので、このあたりですね、それぞれのカードを見ながらお伝えしていきたいと思います。はい、ではまず上のカードから見ていきます。お相手の方がですね、お相手の方とあなたのこれまでの経緯ということなんですけども、まずこちらのカードから見ていきます。このカード、スター、星というカードになっています。まあ、星というのはタロットで言うとですね、希望とか理想を追い求めるとか願いとか目標というね、意味を持つカードで、まあ、目標にどんどんこう近づいていく、まあ、いわばいい流れが生まれているということですね。どんどんこう、なんでしょう、理想に近づいていくというかね。そういったこう、まあ、上り調子みたいな、ところを表すカードで、だからこそ、まあ、すごい未来に対しても希望が持てる。すごいワクワクするということですね。明日どうなるのかなとかね、1ヶ月先どうなっているのかなって、すごくこう、未来に対して希望を抱けていた時期っていうのがあったんじゃないかなと。これがすごくうまくいっていた時期なんじゃないかなと思うんですが、そこからね、事態が急変したということで、次、このカード。だからこのね、あのスターが出ている時というのは、まあ、いわばお相手の方もすごくあなたに対して愛情を持って接してくれていたし、その愛情をあなたも感じれていたと思うんですね。すごく自分のことを大切に思ってくれているなとかね、愛してくれているなというその実感があったんじゃないかなと思います。だからこそあなたもそのお相手の方のことをすごく愛することができて、お互いがこう愛し合えるようなね、まあ、いわばこういい関係性だったからこそ、すごくいい、なんでしょう、いい調子というかね、順調に関係が進んでいっていたんじゃないかなと思うんですが、これですね、このカップのクイーンというカードが逆位置になっています。で、このカードですね、もともと正位置の時には愛を注ぐっていう意味のカードで、愛を注ぐことで何かが育っていくとか、まあ物事が進展していくっていうカードになるんですが、逆位置になると、まあ、愛を注ぐということなので、愛を注がなくなるみたいなね、そういった意味のカードになるんですが、例えば、まあ、冷遇とかですね、なんかこう、期待外れの反応とかですね、まあ、そういった意味を持つカードになるんですね。だから今まではすごく愛を感じられていたお相手の方から、急に、なんでしょう、その愛を感じれなくなった。なんでしょう、愛情表現がすごいしてくれていたのに、急にその愛情表現がなくなったりだとか、今までは例えばあなたのために動いてくれていたのが、それがこうピタッとある日を境になくなったとかね。なんでしょう、あなたのために、なんでしょう、例えばあなたを迎えに行くとかね、送り迎えをしてくれていたのが、それを急にしてくれなくなったとか、あなたの時間に合わせて連絡を返してくれていたのが、それがもう急にしてくれなくなったとかね。なんかそういう、まあ、あなたのことをすごい気遣っていたのが、なんかこう最近気遣ってくれなくなったとかね、なんかそういうちょっとこう対応が冷たくなったりだとか、今までとは違う反応、態度、対応ですね、あなたがこう期待していたのとは違う期待外れの反応、態度っていうのが見られるようになってきてですね、これが事態の急変なのかなと。だからこう、なんでしょう、折れ線グラフでいうと、このすごいピークを迎えたところから、なんかこう、ちょっとね、ガクッと、まあ、すごいスピードっていうわけではないですけれども、ちょっとこう、雰囲気がガラッと変わってしまった。
で、次にこちらのカード、カップの5というカードなんですけれども、うん、まあこれもですね、なんかこうどうすることもできない事態に落胆しているということですね。なかなかこう思い通りにならない現実、まあ悲惨な現実とかもね表すカードなんですけども、それに落胆している、落ち込んでいるということですね、を表すカードになっています。だからどうしてこうなっちゃったんだろうっていうことが、まあ、あなたの中でもね、まだこう理解が追いついてなかったり、気持ちの整理がついていない。で、ただただこうあなたとしてはこう落ち込むような現実が突然現れたみたいなね。うん。そういう状況。だからまだそのどう対処していいのかがわからなかったり、どう、それを受け止めていいのかがわからなかったり、どういうふうに自分はこれを乗り越えていけばいいのかっていうのがわからなくて、ただ、こう舌をもう目を伏せるしかないみたいなね、もう見たくもない現実っていうのは突然本当にこう訪れたのかなと思います。なんでこうなっちゃったのみたいなね、うん、全然その原因がこう皆目見当もつかないみたいな、なんかそういう急変が今あったんじゃないかなと思うんですが、ただねこの本音のところを見ると、うん、先ほどもお伝えした通り気持ちがね急に冷めたからっていうわけではなさそうなんですね。うん、なので、次は下のカードを見ていきます。まずはこちらのカードです。このカード、戦車というカードが出ました。戦車というのはすごい勢いでね、前に進んでいく乗り物ということから、勢いよく何かを進めていきたいっていう気持ちであったり、まずは勝負ごとですね、戦車というのは勝負ごとに乗る乗り物ですので、何かこう勝負を仕掛けたいっていうことですね。まあこう、変化を起こすために勝負を仕掛けたいという気持ちもある。だから、あなたとの関係を変化させる。これはもちろんいい方向でね、正位置なので、いい方向で変化させるための勝負に打って出たい。例えばそれが一つ告白であったりプロポーズということも考えられますし、何かそのそれ以外にねあなたとの関係を進めるためには何かをねこう終わらせなくてはいけなかったり断ち切らなければいけないことに勝負を挑んでしっかりとけじめをつけるとか決着をつけるっていうこともこう勝負に打って出るっていうことだと思うので、あなたとの関係を進めたいという気持ちは今も持ってはいらっしゃるわけなんですね。この本音のところにも出ているので、だからその気持ちが急に冷めてしまった、こうピタッとなくなってしまったっていうわけではなく、うん、むしろ関係は進めていきたい、このね良い時の状態にまた戻って進めていきたいというふうには思っているっていうのと、まああとはこれですね、ワンドのページというカードです。まあ、このカード進むべき道を選ぶ、進路を決めるということで、まあ進路を決めているっていうことなのかなと思います。今回で言うとね。だからお相手の方の中では関係を進めていきたいというふうなね気持ちのカードが出ているということで、これからもあなたと共に過ごす、あなたと共に人生を歩んでいくという進路をもう自分の中では決めていらっしゃるわけですね。うん、迷いなくその選択肢、進路を歩んでいきたいっていう、まあ、願望とか気持ちを表すカードなので、お相手の方の中で、まあ、これからね、まあ、パートナーという関係になって関係を関係を進めていくというか人生をね歩んでいく相手をもうあなたっていうふうにもう決めていらっしゃるわけなんですね。うん、だからこの2つのカード、まあ、特にまあ気持ちの強さを表すカードが2つ出ているので、あなたへのその気持ちまでこう失ってしまって急にねこう冷たくなったり期待外れの反応をするようになったわけではないのかなと。でここがその事態の急変を生み出した原因なんじゃないかっていうふうにお伝えしましたが、こちらのカードペンタクルの6というカードが逆位置です。このカードもともと正位置の時には救いの手を差し伸べるっていうことで、誰か困っている人をこう助けるとかね支えるとか協力するとかね力を貸すっていう意味のカードになるんですが、逆位置になっているので、むしろ今お相手の方が力を貸してほしい、手を差し伸べてほしいと、思うぐらいね、なんて言うんでしょう、いわばピンチの状態になっているっていうことになります。でこのカード逆位置になった時にはそのバランスの欠如ということですね。だからちょっとこうバランスを変えているっていうことですね。今まではなんかこういろんなことに、まあ、目を向けられる、まあ、視野の広さがあったり、まあ、特にね、大きな問題とかも発生していなかったからこそ、恋愛もすることができて、だからすごくあなたとの関係がうまくいっていたのかなと思うんですが、もうね、なんでしょう、こう、いろんなことを同時に進められないというか、もう一つのことで精一杯ぐらいの、まあ、バランスの欠いた状態であったり、まあ、あとは気がかりな問題が発生している。だから、お相手の方にとって、なんかこう、もう本当にこう、四六時中、頭から離れない問題が発生してしまっているわけなんですね。うん。まあ、これはあなたとの問題ではないと思います。お相手の方はプライベートな問題なのかなと思います。うん。
まあ特にこのペンタクルっていうのはお金のことをね、表すことが多いので、なんかこうお金にまつわるプライベートな問題がこう発生した。まあなんでしょうね、ちょっとこう急な支払いが発生したりだとか、なんでしょうね、出費が重なってちょっとこう金銭的に今苦しくなってきているとか、なんか、まあお仕事の、まあキャリアのことですね、キャリアのことでちょっとこう不安な、問題が発生してしまったとかですね。うん、それがどうしても気になってあなたに向き合いなくなって、だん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 こう自然とね、お相手の方としてもそんなことをするつもりはなかったんだけども、冷たい、対応、反応、態度というのをしてしまうようになってしまっただけなのかなと思うので、気持ちまではなくなっているわけではなくてね、しっかりと今もあるというのは出てはいました。ただここですね、ここがすごい気になっていらっしゃるということになっています。ではこの中でね、まあ今お相手の方にあなたが待たされているというような状況なんじゃないかなと思うんですが、じゃあいつまで待っていればいいのかというのをですね、見ていきたいと思います。はい、見ていきましょう。はい、ではですね、早速オープンしていきます。うん、はい、ではですね、早速見ていきましょう。いつまで待っていればいいのかっていうことに関しては、ここがターニングポイントになってくるのかなと思います。出たカード、ザ・シンキング・マンというカード、そしてこちらがですね、大天使メタトロンというカード、そしてドア・トゥ・スピリットというカードですね。まあだから、魂の解放ということで、ようやくこう、やりたいことであったり、したかったことができるような状態になっていくっていうカードがここなので、まあ、ここも一つね、待っていればいいのかっていうことを表すカードでもあるのかなとは思うんですが、まあ、ここにはなるのかなとは思います。はい。ではお伝えしていきます。こちらのカードです。ドアトゥースピリットというカードで、まあ、心の扉ですね。まあ、魂の扉とも言いますけれども、まあ、それがこう開かれて、ようやくそのお相手の方の魂、心がですね、こう解放される。自由にね、まあ、自由を得ているみたいなね、カードになります。今はだから、閉じ込められているような状態ですね。だから自分の本心とか願望とか欲望とか本能というのをこう抑えて過ごさなくてはいけない状況になっているんですけれども、32という数字が描かれていますけれども、32という数字を迎えた時にようやくそのね、抑えていたものを解放できる。だから、やりたいこと、したいことを存分にできるようになれる状態になると。まあそういったこう自由を得ていくっていうカードがこちらになります。うん、だから、ここですね、この気がかりな問題というのがありましたけれども、その問題のせいで今お相手の方はあなたと会いたいとか、あなたの関係を進めたいと思っているも、その願望、欲望というものを抑えて、この問題に対処しなくてはいけない。それが今この扉がこう閉ざされている、この内側にね、このスピリットがこう閉じ込められているような状態ですね。でもそれがこうバカッとね、こう開いて、その思う、なんでしょう、自分の気持ちを思うままにね、動けるようになる瞬間がこう32っていうことになります。だから、まあ一つ、この32という数字を迎えたときに、まああなたに対して何かしらの動きはあるかもしれません。うん、例えば、久しぶりにこう連絡が来るとかですね、久しぶりにお相手の方から会いたいというふうにこうお誘いが来るとかですね、久しぶりにお相手の方から話しかけてくれるとか、目を合わせてくれるとかですね、何かしらそのあなたに対するアクション。今まで我慢していたことをようやくこう我慢しなくていいという状況になるので、そういった動きが見られてくるのかな。だから、まあ早ければ32という数字を迎えた時に、あなたがね、もう一度そのお相手の方の愛を感じられるような瞬間というのが、訪れてくるのかなと。で、ターニングポイントになってくるのがこれですね、大天使メタトロンというカードになります。方向性、とかですね、ビジョンの明確化ということで、まあ今一度ね、お相手の方がどんな方向を見てあなたとの関係を進めようと思っているのかっていうのが、これあなたにも伝わるっていうことですね。先ほどもお相手の方の本音として、あなたとの関係を進めたいとも思っているし、今後ね、人生を歩んでいくパートナーという、まあいわば自分の進路を、あなたと共に過ごす進路を選んでいるっていうふうにお伝えしました。それがあなたにもしっかりと伝わる
瞬間がこの40という数字になっています、うん、だからそこでお相手の方からねその未来を約束することであったり、まあこうしていきたいと思っているお相手の方の方針をね、あなたがまあお相手の方からこう伝えてもらえるとかですね、また気持ちを伝えてくれるとか、まあ、そういった瞬間が訪れるのかなと思います。だからこれからも一緒にいたいということなので、まあ、そこで一つ告白とかねプロポーズとかですねそういったものを迎えられるようになっていくんじゃないかなとも思います、まあ、だからここはターニングポイントというかこうね先ほど最初にもこう折れ線グラフで言うとこう上っていて今こうちょっとこうガクッとね下がっていると思うんですがまたこれ上がっていくここのポイントが、まあ、この40というところになっていくのかなということですね。で、次にこのザ・スインキング・マンっていうカードになりますけども考える男性ということですね。まあクリスタルを手に持ってですね、まあいろんな角度からもの、見ようとしていますけれども、まあこれはあなたとのことをまあ真剣に考えられるようになっていって、そのね考えたものをこう実行に移して関係をどんどん進めていってくれるっていうことですね。だからまあこの戦車というカードに近いと思います。だからここでまあターニングポイントを迎えてからまたねこう勢いよく二人の関係が進んでいくようにはなるのかなということで、ちょっとね、まあ、ここの瞬間まではですね、なかなかお相手の方もあなたに対して何ともこうできないというふうには思っていらっしゃるんですが、まあ、ここをね、迎えることができれば、また二人の恋というのは、まあ、終わりを迎えたってわけではないのかもしれないですが、またこう、復活というかね、再起していくんじゃないかなとは思います。はい。では、最後ですね、これからあなた自身はどう動いていくべきなのか、どうするべきなのかっていうのも最後に見ていきたいと思います。ではですね、早速見ていきます。はい、ではですね、見ていくんですが、まあ、心を落ち着けていくのがいいということですね。心に平和をもたらしていきましょうというカードと、まあ、心に平和をもたらすことができれば、すべてがこう始まっていくっていうカードが出ているので、お伝えしていきます。出たカード、ディライトというカードは、これは楽しむということですね。で、ピース、これ平和。そして、これはまあ感謝というカードになっています。お伝えしていくと、まずこちらですね、ピースというカード、平和ですね。平和というカードなんですが、まあ、カードをね、見ていただきますと、まあ、この月にね、まあ、三日月に、まあ、横たわってというかね、こう、座り込んで、こう、休んでいる、まあ、なんでしょう、こう、静かにね、こう、暮らしている人が、暮らしているというかね、過ごしている人が描かれている通り、まあ、これね、安静にするとかですね、まあ、ちょっとこう、今は、バタバタ動く、まあ、活発にね、動くというよりかは、まあ、ちょっとね、こう、おとなしくして、ですね、過ごしていた方がいいということですね。まあ、いわば心の平和をもたらすということで、今ね、あなたのその心の中を覗いてみると、例えば焦りであったりね、不安であったり、例えば怒りであったり、嫉妬心であったり、執着心とかですね、なんかこう、あなたの、心をね、まあ、あまりこう、良くない意味でこう、なんでしょう、こう、かき立てるとか、なんかこう、あなたを煽るようなね、感情が結構こう、多く占めているんじゃないかなと思います。でも、その状況だと、どうしてもね、その、あなたに本来訪れる幸せな出来事っていうのが、そういった感情で心がし、埋め尽くされていると、なかなかこう、引き寄せられてこないわけなんですね。だから、そういうね、まあ、焦りとか不安とか怒りとか嫉妬とか執着っていうね、まあ、感情を、まあ、手放すために、まずはね、こう、まあ、今、こう静かにする、静かに過ごすというかね、全部こう自我をね、自分のやりたいことを我慢して、ただ何もせずにね、ぼーっと過ごすんじゃなくて、まあ本当にこう今はね、自分を見つめ直す時期にしたりだとか、まああとはですね、まあ自分の心が、まあ落ち着くようなね、時間を過ごしていくのがいい。そうやって少しずつでもあなたの心に平和をもたらしていくっていうのが重要で、そうすることで状況がどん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 こう変わっていきますよっていうカードが出ていて、まずこのカード、感謝というカードなんですけれども、これから起こるどんな出来事に対してもあなたが感謝できるようなね、
まあそういった出来事が起こってきますよと、心に平和がもたらされてくると。こんなことが起こってくれてありがとう。もちろんそれは嬉しい出来事ですね。こんなチャンスであったり、恵みであったり、豊かさであったり、幸せをね、こう与えてくださってありがとうございますというね、こう自然とこう感謝の気持ちが出てくるような、感謝の気持ちを抱けるような、そういったね、まあこれ両手上げてわーいと喜んでいますけれども、そういった出来事が起こり始めてくるっていうことなんですね。で、起こり始めてきて、これはね、一人で映ってるので、あなたにまつわるなんかこう、いい出来事がポツポツとこう起こり始めてくるっていうことと、その先にね、こちらのカード、ディライトっていうカードなんですが、楽しみっていうね、まあ、喜びっていうカードでもあるんですけれども、こう、2羽のこう鳥がね、こう、再会している様子があります。だから、お相手の方ともう一度こう会えるようになったり、関係を進められるようになる前に、あなたにまつわるなんかこう幸せな出来事、まあ要は感謝したくなるような出来事が起こって、その先にあなたが一番望んでいたお相手の方との再会であったり、恋のまあ何でしょう、再起っていうふうにもお伝えしましたけれども、なんかこうまたお相手の方と一緒に過ごせて、あなたが喜びであったり楽しさをですね、もうこう何でしょう、体中でね、こう感じられるような瞬間へとこうたどり着いていけると、まあ、そういったカードになっていて、ここにこうたどり着くためのスタート地点に立てるのが、このまずは心に平和をもたらすっていうことなんですね。だからここをまずはしていただかないと、なかなかこう恋の動きっていうのが見られなかったり、逆に言うとね、その本来ここにたどり着くはずのものが全く違う方向に進んでしまうっていうことにもなるので、ちょっとこう慌ただしくなっていたらね、あなたの心が今こうなんでしょうね、ざわざわとしているんだったらば、それをこう落ち着けるっていうことが重要になってくるということと、まああとはこのカードですね、エンドレスポッシビリティーズっていうカードで、選択肢のカードなんですけれども、これ終わりなき可能性ということで、あなたの恋まだ終わってないんですよね。もしかしたらあなたの中ではもう終わってしまったっていうねぐらい、まあ落ち込んでいるのかもしれないですが、可能性は全然まだ残っているんだっていうことですね。だからそのね、今の時点で諦めたりだとか、もう終わりをねこう決めてしまうのではなくてね、まだまだ可能性は残されているからこそ、今やれるべきことをやっていきましょうというね、そうすることで可能性がどんどん大きくなっていきますよというカードにもなりますので、こちらもですね、メッセージとして受け取っていただけますと幸いです。はい、ということでリーディングは以上となるんですが、最後ですね、こちらについてお話ししていくと、今回はですね、気になりだしたら止まらなくなるものはということで、まあ書かせていただいたんですが、まあ例えばまあなんでしょうね、まあ現代人だったらですね、まあ最近こう SNS っていうのもね、いろいろ発達しているので、なんかこう SNS のことを見出したらもう止まらなくなるみたいなね、なんかそういったこともあるんじゃないかなと思うんですが、まあ私の場合はですね、家のね、まあフローリングとか、まあ床にですね、まあ髪の毛とかが落ちていると、なんかどうしてもやっぱこう気になってスルーできないんですね。で、一本こう見つけると、なんかその周りにももしかしたら落ちてるんじゃないかってことで、こう見渡して、もしあったらこうかけ集めてこう捨てるみたいなね。なんかそういったものが気になったらこう止まらなくなってしまったりだとか、あとはこれ夏にはね、あるあるのことなのかなと思うんですが、寝ている時にこの蚊の音ですね、こうプーンとね、音がするとやっぱこう寝れなくなるので、まあどっかにこう追い出すか、なんか退治するかしないと寝れなくなってしまうみたいなね。なんかそういう気になりだしたら止まらなくなるものっていうのはあったりするんですが、皆さんの中でね、なんかこう気になったら止まらなくなるもの何かありますでしょうか。もしあったらですね、コメント欄に書いていただけると嬉しいです。はい。はい。ということで、こちらですね、エンドレスポッシビリティーズというカード、もしくはですね、死をお選びいただいた方、お疲れ様でした。今回の動画が少しでもお役に立てれば幸いです。はい。また、今回の動画は全体に向けたリーディングとなっております。なので、何か特定の方とのお悩みであったり、あとはね、なかなか人には相談しにくいこととかもあると思います。そういった方に向けて、現在個人鑑定を行っておりますので、興味のある方はこの動画の下の概要欄、ご覧いただけますと幸いです。はい。それでは今回ですね、最後までご視聴いただきありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。